おはようございます。あ、メール来てる。今夜の10時を回ったら世にも珍しい素敵なイベントが見られるよ。月光クラゲというクラゲが、冬に備えた南への長い旅の途中でペリカンタウンを通り過ぎるんだ。町のみんながビーチにクラゲを見に集まる。君も見逃したくはないだろう。では今夜会おう、デメトリオスより。クラゲか、なんか幻想的な感じがしそうだね。楽しみ。夜10時だよね。よし、忘れないで置くよ。よし、じゃあちょっと全部じょうろを使わずに自動で水やりできるようにしたいな。だから配置をちょっと見直していきたいなって思いますけど、次のシーズン以降かな。そしたら、この辺はもう植えないようにして、そうっていう感じで、全部高級にするのが、全部高級スプリンクラーでこう範囲を補っていくのが理想的なんだけど、今それができないから、普通のスプリンクラーでなんとかしていこう。よし、次のシーズンだね、それは。おはよう。おはよう。リンちゃんにもおはようしてこよう。でんでん、おはよう。よし、あ、閉めちゃった。あー、もう藁がないね。藁持ってるけど、持ってる分一応後で買いに行こっか。そうしよう。テレンテンテンテン。でキノコも見に行こう。あ、いっぱいできてる。ポンポンポン。よし、いいね。今日は何しようかな。洞窟もっと深いところ行くか、それともまず掲示板だな。よし、掲示板、あ、ドコーンしないと。よし、鉄鉱石たくさん手に入れたからね、ドコーン。ん、ちょっと待って、ここって、あ、どっかと通じてるのかと思ってた。 OK、 掲示板見に行くよ。すごいアラビアっぽい感じの音楽になってる。前からだっけ、アフリカ大陸って感じ。掲示板ないな。そしたらば、そういえば橋ってでどうなってんだ。橋どっかにさ、お金払うと橋を架けられるよっていう、そういうのがここかな。どこだっけね。会員募集、じゃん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 。あ、もうすぐで1万ゴールドになるね。1万ゴールドになったらお家を大きくするんだ。じゃあ今日で1万ゴールドにしちゃおうか。釣りをたくさんして。そうだね、じゃあ餌を用意しないといけないな。帰り際に藁を買って、それで餌を作って別釣りをしよう。うなぎが釣りたいんだけどね。ただ安定して魚を釣るんだったら海がいいんだよね。干し草を2つくださいな。足りるかな。よし、で今日はなんかパソコンが重たい日だね。よいしょ。あ、昼間でも火が灯ってる。よし、この池はゴミだらけだ。
ずっと釣ってたら綺麗になりそう。あ、綺麗になる。よいしょ。ドコーン。で、藁を入れましょう。食べてね。これ食べてんのかな。もっと穀物を食べるイメージなんだけど。あ、スイートピーができてる。前からだっけ。食べないよ。はい。何でも食べようとしてしまう。よし。で、虫の肉少なくなったね。指輪を作ったから。よし。どれくらい釣ろう。たくさん釣るから、あ、20で足りるか。 OK。 で、海に行きましょうね。これをあらかじめセットしておくといいんだよ。よし。結局バックパック全然なんかガラガラというか、うまく活用できていないね。2つでも全然足りてたんじゃないかなって思いました。洞窟でそのもっと奥に行ったらアイテムも豊富になるから、それで埋まってくるのかな。まあでも常に道具を全部持って歩けるのはすごく便利だと思います。てんてん。よし、川釣りをしよう。海釣りの方がいいんだっけ。これ釣ったら海行こっか。波紋を見つけたいね。魚のいそうな波紋を。リン。ブルギル。マグロとかもいるんだよね。あんまりたくさんは釣れないけど。おはよう。祭りがあるから、そうか、そういうことね。うん、ゴミだ。またゴミだ。餌がなくなっちゃうよ。うん、どういう風にゴミって引っかかるんだろうね。あ、ちょうど日陰になってる。日陰になってるとなんかでっかいの釣れそう。気のせいかもしれないが。パーフェクト。あ、ブルギル。よし。ってことは今日は、あ、そっか、お魚が南に砂浜に行けないということはウィリーに会えないということなので、今日中にその魚を売るっていうのは無理なのか。そっか、じゃあ洞窟行こうかな。洞窟行ってたくさんその肉とか集めた方がなんかお金は儲かる気がするね。よいしょよいしょ。あ、ここにも道があった。あ、ここだ。ちょっと見てこよう。もう走ってかけたんだっけ。過去の記憶が真っさらになってる。タンタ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 タン。橋を架ける場所ってここなんだ。ここだっけ。違うな。上かな。上のなんかハテナハテナになってるところ、ちょっと見ていきましょうか。タンチャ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 ン。上行って、そして、お、ブドウだ。えい。こっち行って、洞窟のさらに東側、ここかな。うーん、あ、これだ。でもここはなんかあれ、木を、あ、ん、海
かな何も覚えてないじゃないか。でもその橋が架けられる場所があるっていうのは覚えてるんだ。よし、じゃあどうしよう。素材集め。チュルハシが強いものだから、よし、どんどん行こう。あ、鉄がいっぱいあるね。金がたくさん集まれば高級のスプリンクラーができるから、そうだな、それで次のシーズンに向けて高級スプリンクラーを作る用意をしよっか。あ、カウンター外した。えい、シクポン。あ、いいね。音楽を楽しもう。よし。あ、お化けちゃんが来た。こんにちは。おはよう。お疲れ。せめて65回は行きたいね。あん、他の他の石も崩してった方がいいのかな。ジオードのために。ジオードも何出るか結構不安定だからね。こういう道を作るために崩していくのが一番いいのかもしれない。よし、いいね。道が出ないからやっぱりたくさん崩すことになってしまったね。どこにあるかな通路は。一回で崩せるようになったのがいいね。結構高確率で銅とか出るなぁ。にしても出ない。下への道が、あ、出てたや。全然出てたじゃないか。よし。あ、熱。お、いっぱいいる。何集まってるんだ。行こう。あ、チーン。いいね。よし。そういえばもう一本剣持ってた気がするけど、売っちゃったっけ？それとも倉庫に入れたっけ？よし、次行こう。あ、また音楽、音楽ゾーン来ました。音楽を楽しもう。ゲコクラゲダンスが始まったって、行かないと。やばいやばい、時間が早すぎるんだよ。過ぎるのがあんまり、あー、間に合うといいけど。11時までやってるよね。頼むよ。見逃しちゃったらやだな。時間を全然気にしていなかった。通知がなかったらきっと気づけていなかったかもしれない。このまんま下に道があるから、そこを通っていこう。よし、間に合ってくれー、頼むー。ひゅひ、どう？あ、
やってる。びっくりした。ウィリー。夜の魚は普通、光を怖がるんだが、変な奴らだよ。あ、ボートだ。見て、あそこで何か光った。あ、消えちゃったわね。クラゲだから、この限りない海を見て、深い海の底でありとあらゆる形の命が闇の中をうごめいているのね。そう思うとなんだかゾッとしない？ゾッとするかな。今夜はとっておきの靴を履いてきたんだ。誰も気づいてくれないけどな。靴は気づかれづらいよね。もし僕たちが海を汚し続けたら、あのクラゲたちはきっと絶滅してしまうだろうね。残念ながらそれはもう起きつつあるんだよ。プラスチックだらけだもんね、海は。このクラゲたちは去年も来て、そんで今年も戻ってきたんだ。自然ってすげえよな。シェンが話してんの初めてじゃない。年代物の木のデッキにあんなに人がいっぱい乗ってるなんて怖くて、私はビーチのそばにいた方が安心だな。なるほど。いろんな考えがあって面白いね。ヘイリー。ああ、すごいセクシー。もうカメラ持ってくればよかった。いつも忘れちゃうの。アレックス、もう夏が終わるなんて信じられないぜ。まだ始まったばっかりって気分なのにさ。ペニー、クラゲの人生って気楽よね。波に身を任せてずっと漂っていればいいんだもの。そっか、クラゲって捕食とかしないのかな。なあ、そこで何か動かなかったか？なんだかでかくて黒いの。グリーンはレアなんだよ。見たいな。アビゲール。こんなのすっごくレアだし、ワクワクするよね。そうだね。あいつらって毒はあるのかな？クラゲって刺されるとなんか大変って言うよね。ガス。月光クラゲが一体どんな味なんだろう。試すつもりはないよ、もちろん。ガスには言わないでほしいんだがね。今夜はビュッフェがないんで、ちょっとがっかりしてるんだよ。いつもあるもんね、こういうお祭りごとというか。村長に話したら次に行けるから。こんばんは、月光クラゲはもうそこまで来てる。もう遠くで一匹光ってるのを見たよ。キャンドルボートを沖に出したらみんなドックにやってきて挨拶してくれるだろう。そっか。そうしよう。船を出して見てみようか。これでクラゲが見えるのかな？クラゲがついていくのかな？どう？あ、来た。クラゲだ。すごい。急に幻想的な音楽。前でニュースで見た、クラゲの大量に撮れるシーンが浮かんだっていう話をしようとしたら、すごい幻想な音楽が鳴ったのでやめます。あー、いっぱい来た。おっきいのもちっちゃいのもいるね。緑色がレアなのかな？あ、ここで釣りをするといいんだよね。勝手にそう思ってる。あ、緑だ。レアなやつだよ。クラゲの味ってどんな味なんだ？あ、やってきた。緑色が目の前にやってきた。何かが起こる前兆なのかな。南へ向かってるんだよね。いやー、よかった。来てよかったよ。夏の きらめきとしよう。夏のきらめきは去ってゆき、そして月光クラゲはまた大いなる謎を繰り返すのだった。
わー、よかったな。こういうなんか、こういうさ、人為的じゃなくて、なんていうのかな、自然に起きるイベントを最大限楽しめる環境にいるっていいよな。例えば都会にいると全然そういうイベントってあんまり大事にされなくて、その代わりに人為的な、例えば、クリスマスとか、あとバレンタインデーとか、そういうイベントごとがメインになってきてさ、でクリスマスになればもちろん街も装飾がされて綺麗だったりするんだけど、なんかこういう、なんだろう、寝よう違うんだよね、自然に起きるものとは。よし、明日はリフォームができるかな。